伝えようかどうか迷ったけど、やっぱり伝えることにする。こんな俺を許してくれ、千尋。どうしたの？そんなに改まって。俺、見ちゃったんだよ。でもやっぱり無理だ。千尋のこと考えると言えないわ。今のことは忘れてくれ。今日はゆっくり休んでね。待ってよ。こんな状態で寝れないよ。伝えたいことがあるんでしょ？聞きたい。うん。ちなみにどういう系？あえて言うなら不安系。聞くのやめとく？いや、もう聞くよ。言って。わかった。でも約束してほしい。俺から聞いたって言わないで。この約束守ってくれないと俺は千尋には話せないから。わかった。レンジが女と歩いてた。え？俺も知らない女だった。制服着てたから同じ高校生だと思う。でも俺らとは違う制服だから多分他校なんじゃないかなと思う。マジで目撃しただけで声かけたわけでもないから勘違いってこともある。でもあれは確実にレンジだった。黙っておこうと思ったけど、千尋はレンジと付き合ってるし、知らないままの方が辛いこともある。そう思って伝えることにした。何か心当たりある？ごめん、わからない。本当に人違いじゃない？うん、レンジはレンジだった。そうか。ショックだよな。うん。レンジに確認したらダメかな。確認ってどうやって？それ、いつの話？一週間くらい前。どこを歩いてた？それは言えない。なんで？俺ってバレる可能性がある。場所でバレるってこと？そうじゃないけど。じゃあ、教えてよ。ごめん、それは教えられない。それ教えてくれないと、確認できないよ。千尋の気持ちもわかる。でもそれは教えられない。どうしても無理？正直言うと LINE では無理。なんで？文章に残っちゃうし。私別に晒さないよ。それはわかってる。でも落としたりして中身見られることもあるじゃん。じゃあ送ってくれたらすぐに消す。それじゃあダメ？会って話すならいいよ。本当に話してくれるの？うん。でも学校じゃ誰かに聞かれるかもだし、みんながいるコンビニとかは控える感じでいい。逆にどこで会えばいいの？それは明日また指示してもいい？わかった。あと、今のタイミングでレンジに相談とかはしない方がいい。はい。うん、よろしくね。ありがとう、また明日ね。おやすみ。あ、待って、これだけは伝えさせて。俺は千尋の味方だよ。それじゃあおやすみ。翌日。おはよう千尋。昨日は眠れたかな？多分寝れてないよな。なぜか俺も寝れなかった。今日なんだけどさ、俺の家の近くに公園あるから放課後そこに集合でもいい？制服だとバレるかもしれないから私服とかで来てほしいんだけど。わかった。場所以外のことも教えてくれる？うん、俺が知ってる情報は全て伝えるつもりだよ。6時間後。裕次郎、もうすぐでそっち着くよ。ごめん千尋、公園に向かってるよな。うん。場所を変更できる。なんかあったの？いや、実はそこに俺の先輩がいてさ。あ、千尋は知らない人だと思う。だからここじゃない方がいい。知らない人ならいいんじゃない？ダメだよ、千尋は今レンジの彼女だよ。俺と会ってるところを他の人に見られたら、それこそ噂が広がって大変なことになる。あんまり気にしないけど。ダメだよ千尋。じゃあどこに行けばいいの？この辺で人目につかないとなるとなかなか難しいよな。あ、そうだ。いいところあった？うん。俺の家はどうかな？え？ここなら誰にも盗み聞きされないし、何かあった時にも対処できる。ごめん、それは無理だよ。え、なんで？だって家だよ。それこそ入っていく時とか、かなり警戒しなきゃダメだし。そんなことないよ。入る時なんか一瞬だし、そんなところ誰も見てないよ。そもそもなんだけどさ、これ電話で済むよね。え？今、裕次郎はどこにいるの？家だけど。じゃあ今から電話するから、それで場所教えてくれない？なんで電話なの？会って話すんじゃん。裕次郎が家にいるなら安心じゃん。私はそれ聞くだけなんだし。あ、今見たら公園から先輩たち立ち去った。やっぱ公園集合にしよう。電話でいいよ。電話も怖い。何が怖いの？とにかく公園来てほしい。わかった。10分後。あれ千尋どこ？トイレ長くない？ごめん、もう帰ったよ。え？会ってた場所伝えてもらったし、もうこれ以上用はないよね。待ってよ、実はもうちょっと情報があって。ごめん、
私もこの後用事があるの。だからごめんなさい。わかったよ。わざわざごめんな。こんなところにまで来てもらって。昨日も言ったけど、今日も言っていいかな。俺は千尋の味方だよ。だからレンジが許せない。本当に。翌日。レンジに話した。俺の名前とか出してないよな。話してないよ。よかった。追加で伝えたい情報がある。ん？何の？レンジの浮気について。また？なんで私を不安にさせたいの？怒ってる。怒らないでほしい。俺はあくまで千尋のためを思って。裕次郎のことを疑いたくないけど、本当にレンジの浮気現場見てたの？まだ信じてもらえないの？自分の目で見たわけじゃないし、裕次郎の証言も曖昧だったし。後輩の女の子をたぶらかしても。え？レンジって剣道部だろ？その後輩に涼子って子がいるんだ。その子はレンジに片思いしてたんだ。レンジはそれを知っててもなお優しくして涼子に期待させた。俺に何か言うことないのって体育倉庫に閉じ込めたらしい。それで涼子は無理やり告白させられて、レンジは自分で告白させたくせに盛大に振ったんだって。最悪だろ。レンジはそんなことしない。そりゃ千尋の前ではね。でもあいつは非道だよ。遊び感覚で恋愛をしてるんだ。なんでこれは教えてくれたの？え、昨日までは浮気現場を言うのに証拠残したくないとか言ってたのに、なんで今日は LINE で教えてくれたの？これは俺じゃなくても知ってる情報だし、何より涼子はもう同じ学校じゃないから俺が暴露したってならないよ。待って、その涼子って子はもう転校しちゃったの？ん？してないよ。じゃあなんでもういないの？ん？今は別の高校だからだよ。どういうこと？これいつの話なの？3年前の中学の話だよ。中学の時なの？もういいわ。何？恋愛に時効はないぞ。いや、それはそうだとしても、今はもう関係ない人だし、何より私とレンジが付き合ったのは、この高校に入ってからだよ。中学の時にした話されても。重要だよ、これは。中学の時にやってたやつはどうせ今だってしてるよ。こんなこと言いたくないけど、目を覚ませよ、千尋。千尋は可愛くて優しい子だ。だからあんな顔だけのやつに騙されるのなんか黙ってられない。もっとふさわしい人がいるよ、千尋には。1時間後。レンジ、ちょっといい？どうした？レンジの友達でさ、裕次郎っているじゃん。まあ、いるな。それがどうした？どんなやつだった？まあ、変わったやつだよ。あんまり関わらない方がいいよ。また何するかわからないし。また？前にも何かあったの？まあ、実はな。教えてほしい。同じ中学のやつなら何人か知ってることなんだけど、あいつ、中学の時に謹慎食らったんだよ。禁止？何したの？ストーカー。ストーカー？あいつ、俺と同じ剣道部でさ、当時後輩だった子に告白して振られて、その腹いせでストーカーしたんだ。え？その後輩ってさ、涼子？え？なんで知ってんの？俺、この話したっけ？うん、すべてわかった。あ、何が？レンジにも聞いてほしい話なんだけど、複雑だから今って電話できる？レンジ、ありがとう。いや、気づいてやれなくてごめん。ううん、はじめに相談したらよかった。悪いのは裕次郎だ。うん、そうだね。1時間後。千尋、さっきは熱入ってごめん。返信がなかったってことはちょっと引いちゃったってことだよね。レンジのことで思い出したことがある。実はあいつはストーカー気質でさ、中学の時に大問題になったんだよ。告白して振られた相手にカッとなったんだって。千尋は彼女だからセーフと思ってる。でもいずれその刃は千尋に来る。俺はそうならないために動くよ。どういう意味かわかる？千尋、レンジとは早く別れろ。寂しくて無理なら俺がいくらでも相手する。俺は顔は普通くらいだけど人一倍優しいから、その優しさで千尋を包み込むからね。早く返信ちょうだい。全てが手遅れになる前に。全部知ってるよ。え？裕次郎のこと全部知っちゃった。全部って、もしかして俺の思い届いた？なんだ、そうだったのか。それなら早く言ってよ。俺も早く繋がりたいよ。何日我慢したと思ってるんだよ。なんか遠回りしたけどさ、初めからそうすればよかったのか。確かにまだ付き合ってもないのに家に連れ込むのはダメだよね。そこは反省する。でも千尋も千尋だよ。もっと分かりやすくしないと。俺のこと露骨に避けてたでしょ。俺じゃなきゃ諦めてたよ。まあそこは俺に感謝してよ。俺の愛にありがとうってね。
何言ってんの？もう面倒だから、レンジ入れるね。え、レンジ？一分後。はい、もうここで終わりにして。よ、裕次郎。お前キモすぎだろ。なんであの場面から両思いだと勘違いできたんだ？おい、これなんだよ。なんでレンジがいるんだよ。私、全部話したよ。は？それに全部聞いたよ。中学のこと。嘘だろ。俺が浮気した。デタラメなこと言うなよ。なんだ？不安を煽って千尋と付き合おうとしたのか？マジで気持ち悪いな。黙れよ。浮気してただろ。俺は見たんだぞ。いつ？どこでだよ。それは言えない。見てないからな。違う、見たんだ。だから千尋はお前にふさわしくない。って言ってるけど、千尋、どっちを信じる？え？話す必要ある？だよな。どうしてだよ千尋。俺を信じてくれよ。ストーカーの犯罪歴ある人に何言われても信用ないよ。それに不安を煽って私とレンジの関係性崩そうとしてきたし、何より家連れ込もうとしてたよね。マジで気持ち悪いよ。涼子ちゃんの時から全く変わってないな。あの時お前は涼子ちゃんに惚れてた。告白したけど断られたんだよな。涼子ちゃんはその時俺に片思いしてたから、その時から俺のことを恨んでたんだろ。そうだよ。お前はいつもそうだ。俺が好きな女の子を奪ってくる。見た目が整ってたらいいのか、何したっていいのか。俺だっていい思いしたいよ。なんでいつもお前なんだよ。うるせえ。報われないのは自己責任だろ。見た目をきれいにする努力も何もしないで文句言うな。いい思いがしたい。だったら人に迷惑をかけるな。今回はまだ未遂だけど、次俺や千尋に迷惑かけたら、このこと学校にチクるぞ。それは、やめてくれ。だろうな。人生で2回も謹慎は嫌だろ。下手したら退学処分だもんな。はい。それじゃあ最後に千尋に謝れ。はい。千尋、本当にごめん。好きでした。本当に好きでした。ただただ笑顔が見たかった。一番隣で見たかった。誕生日とか祝いたかった。二人でディズニー行ったり。長え！謝罪だけしろ。はい。もう迷惑かけません。司会にも現れません。それでは、失礼します。はい、さようなら。もし許してくれるなら、明日、家に来てください。行きません。はい。後日談。こんばんは、千尋です。この後、裕次郎はもう一度付き合えないかどうか、個人ラインしてきました。次はない、という警告を無視したので、翌日、学校に通報させてもらいました。今回は未遂ということだったので、直接的な処分はありませんでしたが、この後卒業するまで、裕次郎とはクラスが一緒になることはありませんでした。先生たちができる最大限の配慮だったのでしょう。ちなみに卒業した今でも、レンジとはラブラブに過ごしてます。